皆さんこんにちは、 PGA ティーチングプロ竹内です。本日のレッスンはフィニッシュの形を意識して、このスイングの良し悪しをチェックするといった、4回目のレッスンになります。今回の NG なフィニッシュはこのように振った後にシャフトラインが耳を貫くラインが、オーソドックスな正しいスイングになるんですが、縦になってしまったり背中側に縦になってしまったり、低すぎてこのように縦になってしまうフィニッシュを作ってしまう方、どのようになってしまうとこのようになってしまうのかというのをご紹介していきます。まずインサイドアウトが強いスイング軌道で振ってしまうとスイングは背中側に縦になってしまいます。逆にアウトサイドインが強いとこのように左肘が引けて、低いフィニッシュになってしまいます。この2パターンですね、今回は直していきたいと思います。まずこのようにボールを通常打つボールを置いていただき、まずインサイドアウトが強い方はですね、目標方向よりも少し前に、前の軌道よりも前の前にですね、このようにボールをセットしてください。逆にアウトサイドインの人は自分側に軌道よりもこのようにですねボールをセットして練習をするようにしてください。要はですねボール飛球線に対してインサイドアウトはこのような軌道です。なのでこの軌道をここにボールを置きます。実際に打つボールはここに置きます。このような形にするとインサイドアウトの軌道をですね こちら側が、阻止してくれますので、どうしてもストレートに打とうという気持ちになってきます。これでスイングの軌道が直ってきます。逆にアウトサイドインになっている方というのはですね、ボールがここに、打つボールが真ん中にあるとしたらこちらに振ってしまいますので、こちら側を阻止したいのでここにボールを置いていきます。そうするとどうしても インサイドにアウトに振ろうという意識になりますので、正しいスイング軌道に近づいていきます。そのようになってくるとこのフィニッシュのラインでしっかりとシャフトラインが耳を貫くラインに近いところに来てくるようになってきます。ここでこのように縦になってしまう方、インサイドアウトの軌道が強い、また逆にアウトサイドインが強い方、このように左の肘が低い位置に来てしまう動きになってしまいます。これをですね、このボールのポジションで、ボールをこのように置いていただいて、どちらかに置いていただいて練習をしてみてください。フィニッシュの形がバランスよく作られます。それでは一度打ってみたいと思います。はい、このようにですね、バランスのいいフィニッシュ、しっかりとバランスが取れるフィニッシュをですね、練習をして作ってみてください。今回ですね、4回に分けていろいろなさまざまな NG なフィニッシュをご紹介してきました。原因と対策しっかりと理解していただいて、自分に合う練習方法を、見つけてみてください。以上で本日のレッスンを終わります。最後までご覧いただきありがとうございました。あなたのゴルフを格段に上達させる PGA 竹内プロの5日間上達プログラムを期間限定で完全無料でプレゼント中。ゴルフの全てを解説されたこのプログラムで飛距離アップ、スコアアップ、美しいスイングを手に入れろ。ライバルに一気に差をつけろ。